にゃんにゃん、どうも、こんにちは、シュン TV シュンのシュネコです。ワールドフリッパーパート103でやっていきたいと思いますので、今回は新キャラピックアップガチャの方やっていこうかなと思うんですけど、いやー、夏が来ましたね。的なことをね、言いまして、提供割合こんな感じになります。提供割合は、ってことで、一応ね、ピックアップのキャラが、まあ一応ピックアップされているということでね、数字の率が上がってる感じになります。以上ですね。で、今回は、なんですけど、まあ10連やろうかなと思います。では、まず1回ね、無料で引けるので、1回ガチャ引いてから、あと9回は、なんかね、ガチャチケットが結構あるので、そちらで引いていこうかなと思います。ノーマルでーす。ノーマルとかジンでーす。星ちゃんでーす。じゃあ、こっから、9枚ですね。9枚使います。そうだね、まとめ、まとめて使えるよね。一応、さっきの1回引いたので、9枚使います。さあ、これで、星5が出てきてくれたら嬉しいなぁなんですけど、どうですか？金は1個しかなーい。1、2、銀銅。3、銀。4、銀銅。5、銀。待ってー、信者出てくれてもいいんじゃない？よくー。金持ってますね。7、待ってくれよ。8、演出、お、ニューですね。ニュー、また怖いよ。9、ナイス演出がないよ。はい、ということで、でもね、ニューが1体出ましたね。待って、ウサギなんかな？ウサギなんかな？猫じゃないよね。多分、ウサギだよね。カンガルーとかじゃないよね。あ、ウサギですね。はい、ということで、今回、まあ一応ね、まあ1プラス9、まあ10連ね、やったんですけど、まあ新キャラのピックアップされた、キャラクターは、出ませんでしたねっていう結果になりました。まあまあ10連だけなのでね、まあ本当だったらね、もうちょっと20連ぐらい引けたらよかったんですけど、まあ今回はこんな感じで終わろうかなと思います。ってことで、もしこのが少しでも良かったと思ってくださいましたら、高評価、チャンネル登録の方もお願いします。ってことで、それではまた次回の動画でお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。で、近々ね、またストーリークエストの方再開、やっていくつもりです。まだね、9章の6の1でね、止まってますので、そちらの方進めていこうかなと思いますので、ありがとうございました。アニメみたいな動画、シュネコとネシュン、毎月月末を目標に投稿していきます。お楽しみに。最後まで動画を見てくれてありがとうございます。左側の動画は最新動画、右側の動画はおすすめ動画です。Twitter などもやってますのでよろしくお願いします。チャンネル登録は画面左の丸のボタンをタップかアンドクリックでできますので、チャンネル登録の方もよろしくお願いします。ということで、それではまた次回の動画でお会いしましょう。ということで、ありがとうございました。